はい、いつも動画ご覧いただきありがとうございます。今日は海、太平洋やってきました。エイプでもうなんていうんですかね、暑いんですけど気持ちがいい夏の海っていう感じで、それで久しぶりにエイプで走ってきました。もうエイプ最近庭ぐるぐるとかもうここ数年本当もう近所しか走ってなかったんですけど、ここの海もすぐ近所なんですけど、とりあえず走ってきましたってな感じで、この太平洋の海とエイプと動画になりますけどご覧ください。なんか気持ちいいのでちょっとテンション上がってます。はい、最後までご覧いただきありがとうございます。てなわけで、無事海から帰ってきました。久しぶりの海はやっぱり気持ちよかったですけど、今なんかすごい焼けたようなもう真夏かなと思いました。それでまたこれからもこのエイプとかモンキーとか、これもちょっとカスタムしていきたいんですけど、ゴリラ4本はそして車とか、ガレージライフとか DIY とか毎日1本できるだけアップしていきますので、よろしければまたチャンネル登録の方も一つよろしくお願いいたします。てなわけで本当に今日も動画最後までご覧いただきありがとうございました。次の動画でお会いしましょう。さようなら。